はい、どうも、サオでございます。本日はね、アズルレーン、アップデート来たので、ちょっとね、今日からアズルレーンもね、配信していこうと思います。それではやっていきましょう。サモアサバスね。はい、それでは、アップデート見ていきます。とりあえずキューブが、5個だったのね。5個もらって、で、家具もらって、資金5000。そんだけ？そんだけじゃないよね。あ、これだ。結婚システム追加。好感度が愛のキャラとは結婚することができます。ドックのキャラ詳細の好感度アイコンをタップすると結婚に関する画面が表示されます。まあ、このね、誓いの指輪はね、多分1個もらってると思うので、これやろうか。好感度が200に上昇し、さらに30日間に1度。キャラの表示名変更は別にやらないかな。やってもいいんだけど、配信してるときに自分付けた名前見られんのすげえ恥ずかしいんで。あ、で、販売アイテム、誓いの指輪をゲット、追加と。で、エレバスの、衣装を追加。工場任務、幽霊さんは頑張らない追加。秘書官をロングアイランドに設定し、メイン画面で秘書官を数回タップすると。あー、これロングアイランド持ってねえな。設定する。開始後秘書官をロングアイランドに設定する必要がありません。まあ、とりあえずロングアイランドを持ってる人は、メイン画面で数回タップしてみれば、衣装かな？衣装がゲットできると。で、これ家具はさっきのやつなんで、よくて、あとはこれね、エンタープライズのスキルラッキーの無敵効果が、艦載機にも影響する不具合。これ全体だったのが、バグだったのかな？まあ、実質これ弱体化なんですよね。エンタープレイズ強かったんですけど。まあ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 。まあでも無敵化は強いでしょ。8秒無敵化でしたっけ。まあ、スキルレベル上げて何秒になるのかよくわかんないですけど。って感じですね。じゃあ一回、まあ、結婚してガチャ引こう。ちょっと結婚します。結婚しますって何なのかよくわかんないですけど。あ、ね。一応アタゴが、多分愛、好感度愛になってるんで。おー、すごいすごいすごい。そう、我慢できないみたいなんで。はい。わかります、わかりました。はい。あたがの目から思いが伝わってくる。これすごいな。好感度100。いきまーす。神父。サオー29。何人目だよっていうね。結婚します。結婚誓いの指輪一つ消費します。結婚した感染は専属官になり、名前を変更でき、さらに性能が 3% 強化される。あ、一応強化もある。あ、すごい。ガチじゃん。うわ。いや、その格好はハレンチすぎるけど。うわ、すげえ。本当にガチじゃん、これ。電車の中で俺結婚できねえよ、これは。やばいわ。薬指に、指をはめていこう。噛んだね。うん。指をはめていこう。指をはめる？指輪をはめていこう。よ、指揮官が。あ、すごいね。はい。これ、どういう面持ちで聞けばいいんだろうね。はい。愛は幸せの導きを。思いは永遠の絆。守りたいものはあなたの笑顔。お互い深く愛し支え。これ他の人とも結婚できるんでしょ？しづらいわ。名前は大丈夫です。名前は大丈夫。名前はこのまま。結婚しました。これでね、能力 3% アップですね。素晴らしい。なんで急に体重の話になったのかよくわかんない。じゃあガチャ行きましょう。スキップ。今ね、これ仕事中に引いたガチャなんで、続きあります。まあ、何個かね、今日のアップデートでキューブゲットできたので、こう、建造しといたんで、やっていこうかな。何個ゲットできたので、これも、建造待ちがいっぱい、すみません。じゃあ、開けていきましょう。まあ、時間で分かっちゃうんですけど、もう分かんないんで、行きましょうか。はい。これは、勲章行きですね。はい。勲章のイラストリアスが確かね、あと30時間ぐらいしかないんですよ。はい。この子ね、めっちゃ見る。あとはね、高速建造でいきます。はい。
きます。もう30分だけど、ちょっと動画撮ってるんで、いきますよ。ポートランド。いやいやいや。式がさっきのベルファストだけやん。ダメですね。勲章行きが多いかな。あ、でも2時間9分。おっと、ノーマル。ダメだ。7% 引け 7%。7% だろ?ちょっとノーマルはマジでいらん。まあ、かなり、ね。ああ。ということで、ね、勲章行きですね。まあ、勲章もなかなか溜まってきたんで、まあ、この辺、この辺売るか。しょうがない。8個。あと何個?まあ、この明日だから多分これ55個。ちょ、結構惜しくない?あと25個貯めればいけるからさ。まあ、20、S レア落とせばワンチャンあるかも。まあいいでしょう。次!ベルファストか。もうちょっと見ていきます。まあ、さっき休憩させたんですけど。コメントが多分すごいんだよ。好きにしたら結婚できるとか、尊い。迷わず結婚した。まあ、これ意外と強いらしいですかね。ベルファスト。かわいい。SS 嫁井度最高である。マジで胸のためなし。これは。はい、はい。でね。これすごいコメントがあってね、本気で恋してるんですよ、この人。好きすぎてタワーブリッジの近くまで見に行ったよ。美しい船だった。本物見に行ってんだよな、この人。すごいわ。これか。衣装か。エレバスの衣装。まあ、ちょっとね、ルビーかかるんでね、今日もらったルビーは、休憩の方に、休憩の枠を開ける方に使いましたね。多分500もらってるので、皆さんもね、多分こっち優先した方がいいのかなって思います。まあ、あと1個ね、枠開けたいんですけどね、800ダイヤなんで、まあ、ちょっと放置かなって思います。はい、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。